はい、こんにちは、しらすかです。今回の動画のご視聴感謝してます。ありがとうございます。今回は、独裁というテーマのお話を聞いていただきたいと思います。で、まず独裁っていう言葉を確認したいと思うんですけど、独裁の独っていうのは一人っていう意味ですよね。で、裁っていうのは、まあ、裁くという意味になりますけれども、ですから、まあ、独裁っていうのは一人で裁くということですよね。まあ、自分一人の判断で物事を決めることっていうのが、まあ、大辞林に書いてあった言葉の定義になります。で、この言葉をよく見てみると、まあ、決して独裁っていうのはね、100% 悪い考え方でもなければ、もちろん 100% いいというふうに言い切れるものでもない。まあ、中立ですよね。自分一人の判断で物事を決めた方がいい場合もあれば、自分一人の判断で物事を決めない方がいい場合もありますよね。まあ、なんか包丁みたいなもので、包丁っていうのはいい道具ですか悪い道具ですかって言ったら、それは使い方次第ですよね。ね、その料理をするのに使うんだったら、その包丁っていうのはいい道具ですけど、まあ、逆に人を刺すのに使ったら、それは悪い道具ですよね。それは包丁が善なのか悪なのかっていうよりも、それは使い方次第ということですよね。で、それと同じで独裁っていうのも、自分一人の判断で物事を決めるっていうことが独裁だというのであれば、まあ、独裁の方がいい場合もあれば、逆に独裁では良くない場合もあるということですよね。だからまずは独裁っていうのは決して 100% 悪いっていうふうに決められるものではなく、中立の概念、いい場合もあれば悪い場合もある、中立の概念なんだっていうのが大前提としてあるということですよね。まあ、しかし世間一般の常識っていうのは、その独裁っていうのはね、その中立の概念っていうイメージではないですよね。独裁っていう言葉を使うと、もうそれはもう 100% なんか悪い、ね、状態というイメージですよね。例えば、あの人は独裁者だって言えば、まあ相手をね、明らかにこう非難してる言い方ですし、あの人がやってるのは独裁政治だっていうのであれば、まあ、その政治のやり方っていうのを、まあ、非難してる言い方になりますよね。じゃあなんでその独裁者っていうのが非難っていうか否定の言葉になり、独裁政治っていうのが否定の言葉になるかって言えば、それは反対の考え方がね、100% 良いっていうふうに思ってるからですよね。で、その独裁の反対っていうのは民主政治ですよね。みんなで話し合って決めていくという民主政治っていうのがあって、で、その民主政治がいい考え方だから、で、その反対である独裁っていうのは悪いっていうような、まあそういう頭の使い方なんですよね。しかし実際の現実を見たときに、ね、今例えば全世界に仮に200カ国あったとして、ね、本当にあの国は民主政治が本当にうまくいってるっていう国と、ね、でなんだかんだ言って、ね、その国の政治っていうのは独裁者とか独裁的に行われてるって言ったときに、まあ、どっちの方が多いかって言えば、それは間違いなく独裁者もしくは独裁政治の方が多いわけですよ。世界200カ国の中でね。この国は明らかに民主政治がうまくいってるっていう国っていうのは本当に少ない。こう民主っていわゆる民主的な指導者が本当に民主主義で、ね、うまくこう、ね、政治を行ってるっていう国っていうのは、まあね、本当にこう見つけるのが難しいっていうぐらい難しいですよね。まあ、例えば国際連合という、ね、組織がありますよね。国際連合、国連という組織ですよね。で、国際連合のね、総会というね、全200カ国、加盟国200カ国が集まる総会っていうのがありますけれども、あの総会はまさに民主政治ですよね。全加盟国が等しく1カ国1票を持っていますよね。だから総会っていうのは、まあ、200カ国の1カ国1票のね、完全な平等主義だし、まあ、民主政治のね、あり方でやっている、運営している組織ですよね。じゃあ国際連合のね、総会っていうのは、全世界に存在している問題解決のね、組織として、一体どれぐらいの影響力を持っているのか。国際連合の総会というのは、一体どれぐらいのね、影響力を全世界に対して、全世界の問題解決に対して持っているのかって言えば、まあね、ゼロではないですけれども、かなり小さいですよね。なので、例えば国際連合の今のね、例えば事務総長は誰ですかって聞かれても、ほとんどの人は答えられないと思うんですよ。ね、アメリカの大統領誰ですかって聞けば、それはトランプ大統領っていうふうに答えられると思うんですよね。もしくはロシアの大統領誰ですかって聞けば、それはもちろんね、プーチン大統領っていうふうに答えられる人が多いと思うんですよ。
もしかしたら中国の、ね、最高指導者は誰ですか、国家主席は誰ですかって聞けば、それは習近平国家主席っていうふうに答えられる人はいると思うんですよね。じゃあ国連の事務総長は誰ですかって聞かれた時に、果たしてどれぐらいの人が答えられるか、もちろん答えられる人もいると思うんですけど、人数としてはぐっと減ると思うんですよね。それは結局その、ね、アメリカとか中国とかロシアみたいな一カ国の影響力の方が国際連合の影響力よりも大きいからですよね。でそれだけこう日本とか日本人にとってアメリカっていうのは重要な国であり、中国っていうのは重要な国であり、ロシアっていうのは重要な国だったりするから、ね、それだけ大きな影響力を持っているので、まあ、指導者が誰かっていうのは知ってるわけですけど、国際連合であれば、ね、例えば総会が、ね、1カ国1票ずつでみんな平等で運営されている民主的な組織だったとしても、ね、その国際連合の総会が一体どれぐらいの問題解決能力を持ってるのかって言ったら、まあね、かなり小さい。だから 国際連合の事務総長って聞かれても、ね、果たして誰でしたっけっていう話になるということですよね。だから決してその、ね、人のイメージとしては独裁っていうのは 100% なんか悪いようなイメージ、あの人は独裁者だって言えば相手を非難しているような言い方だし、ね、あの人がやってるのは独裁政治だっていうんだったら、その相手の、ね、政治のやり方っていうのを非難しているような言い方ですよね。でそれは何です、そういう非難的な意味合いになるかって言えば、それは反対である民主政治っていうのがすごく、ね、100% いいような、まあ、そういう固定観念を持っているからですよね。民主政治がいい政治のあり方であり、ね、それじゃない独裁政治っていうのは悪い政治のあり方だっていう考え方を持ってるから、そういう、ね、判断になりやすいわけです。でそれは固定観念なんですよね。実際は独裁もいい場合もあれば悪い場合もあるし、民主政治がいい場合もあれば悪い場合もあるわけです。ね、独裁の悪い場合っていうのは、まあ、はっきり言ったらね、いわゆるこう きれいな、ね、理想ではないですよね、独裁っていうのはね。いわゆるこう頭の中で思い描く理想的な状態ではないわけですよ。なんで理想的な状態ではないかっていうと、頭の中にはやっぱりね、一人一人の人はみんな平等で自由だっていう考え方があるからですよね。すべての人は生まれながらに基本的人権っていうのを持っていて、すべての人は自由であり、すべての人は平等であるっていう、こう基本的な人権っていう、そういう頭の使い方、考え方があった場合に、すべての人は平等なのに、ね、実際は一人の人が、ね、物事を判断して決定してるっていうのは、なんかね、その基本的人権っていう意味でどうなんだろうっていうのがあるから、まあ、独裁っていうのは、ね、その基本的人権を軽視してる。ね、みんな平等なはずなのに、一人一人がね、みんな平等なはずなのに、ね、一人の人がすごく、一人の人に権力が集中していて、その権力が集中している人が物事を決めていくっていうのは、決して理想的なあり方ではない。それは基本的人権の軽視であると、軽く見ているという、まあそういう考え方だと思うんですよね。まあそれに対して民主政治っていうのは、ね、一人一人の人がみんなね、平等ですと。すべての人が平等ですっていう考え方に基づいていったときに、じゃあみんなで話し合ってみんなで決めましょうっていうのは、まあ、そういう意味では頭で考える理想に近いですよね。ですけど実際世の中っていうのは理想で動いてるわけではないわけですよ。実際は、ね、世の中っていうのは理想で動いてるわけじゃなくて現実で動いてますよね。実際で動いてるわけです。だから頭で考えるとなんか民主政治がね、良くて独裁は良くないような感じがしたとしても、実際現実 うまくいってる、少なくても結果を出しているのは民主的な指導者ではなく、民主的な政治のやり方ではなく、極めて独裁者的な人が極めて独裁的なことをやっている方が実際は結果が出ているわけですよね。それがこうね、道徳的にね、いいとか悪いとか、ね、その頭のね、理屈としていいかどうかを別としたとしても、現実は独裁者的な指導者が多いし、実際独裁政治のような形で政治が行われている場合が多いわけですよね。民主的な指導者が民主的なね、やり方で、ね、しかも結果を出しながらうまくね、政治を行ってるっていうのは、まあ、全世界200カ国の中でそんな国があるのかどうかっていうのを探すのが難しいっていうぐらい、まあ、非常に数が少ないということですよね。ほぼほぼゼロに近い状態と、ね、まあ、民主的な政治の、ね、指導者が民主的な政治のやり方なんだけど全然結果が出てないっていうかね、いう状態か、ね、もしくはもう民主政治なんだけど全くそれがうまく機能してないという場合っていうのが非常に多いということなんですよね。でどうしてやっぱりね、独裁
独裁的な人が多いのか、ね、最初の方で例を挙げましたけど、アメリカのトランプ大統領とか、ね、中国の習近平国家主席とか、ロシアのプーチン大統領とか、ね、もしくはその例えばドイツのメルケル首相とか、なんかね、そういういわゆるこう、ね、指導者っていう人で、ね、その独裁的な人が多いのかって言えば、まあ、これはもう簡単で、まあ、地球っていうのはやっぱり有限だからですよね。無限じゃないわけですよ。無限だったらね、その独裁である必要はないわけですけど、有限なのでどうしても独裁にならざるを得ないわけですね。具体的にどういうことかっていうと、例えばね、国とか土地っていうのはやっぱり有限ですよね。ある土地があって、その土地っていうのは A 国の土地だっていうんだったら、それは B 国の土地じゃないって言ってるのと同じなんですよ。ね、ここは A 国の領地ですと。ここは A 国の領土ですって言ってるってことは、そこは B 国の領土ではありませんって言ってるのと同じなんですよね。有限なんですよ。ね。だから A 国と B 国で、ここは A 国のものだ、いや B 国のものだっていう領有権争いっていうのは必ず発生するわけですよね。でそうしたときにやっぱりね、自分が損をすれば相手が得をし、逆に自分が得をすれば相手が損するっていうのが、もう現実の世界なわけですよね。ね、それはもう土地だけに限らず、海もそうですよね、海域ですよね、にしてもそうだし、もしくは資源ですよね、地下資源って言った時も、これは自分たちの、ね、地下資源だっていうのであれば、あの人たちの地下資源ではないっていうふうに主張してるのと同じですよね。ってなると、もうどうしてもやっぱりね、ある程度こう強い指導者でないと、やっぱりその自国の権益っていうのを守るってことができないわけですよね。でそうしたときに、まあ、どうしてもこう独裁的にならざるを得ないということですよね。まあ、物事をはっきりね、いや、ここはもう譲れないと。ここは絶対自分たちの土地であり、絶対自分たちの海であり、絶対ここはね、ここの地下資源っていうのは絶対自分たちのものであるっていうのを、やっぱり譲ることができないという、ね、そういう、こう独裁的な指導者にならざるを得ないわけですよ。ね、そうしたときに、もしね、民主的な政治家が、民主的な、ね、例えば政治のあり方っていうのをこう追求していけば、まあ、理想は理想ですけれども、ね、要するに頭の中の綺麗な状態ではありますけれども、まあ、結果が出ないわけですよ。なんで結果が出ないかって言ったら、話し合いにキリがないからですよね。すべての人はみんな違う考え方を持ってますよね。すべての人が、ね、例えば生まれ育った環境が違うし、持って生まれた遺伝子が違うし、ね、何もかも違うわけですよ。ね、一人一人が今までやってきた経験っていうのも違えば、一人一人が頭の中で持ってる記憶も違うわけで、ね、全てありとあらゆるものが違うわけですよね。でそうした時にもしね、全ての人は平等で、ね、全ての人が、ね、等しくね、話し合いに参加し、そして決定に参加しましょうっていうふうになれば、もうそうなると結局ね、もうみんなが違う考え方っていうのを好き放題言いたい放題言うってことになりますよね。まあ、当然バラバラなわけですよ。まあ、全然まとまらないわけですよね。みんな自分のね、過去の経験、記憶に基づいて、それぞれ、いや、これが正しいとかね、こっちが正しいとかっていう考え方になって、まあ、バラバラなわけですよ。ね、じゃあそれがね、みんなが納得するような形でまとまることがあるかって言ったら、まあ、さらにないんですよね、基本的にはね。必ず誰かが最後は決めないといけないわけですよ。で賛成意見と反対意見と両方あったとしたときに、ね、賛成意見はこれだけ、反対意見はこれだけって言ったときに、で、最後は誰かが決めないと決まんないんですよね。で、そうしたときに、やっぱね、決断できるかどうかっていうのが、その人は自分の人生で指導者として生きるか、それとも従業員として生きるかっていう、もう決定的な分かれ目になるわけですよね。で、指導者しかできない仕事っていうのは、究極的には決断だけなんですよ。ね、指導者しかできないと、ね、これ他の人では替えが利かないと、ね、他の人に委任することができないと、ね、唯一指導者が、ね、自らがやらないといけない仕事っていうのがたったく一つ、究極的に一つだけあるとするならば、それは間違いなく決断なんですよね。決めて立つということで、自分たちはこれはやらない、こっちをやりますと、ね、A にするか B にするかって言った時に、 B はやりませんと、 A をやりますというふうにこう決断することができるっていうのは、それはもう指導者だけなんですよね。で、道が決まれば、自分たちが目指す方向がここだっていうふうにね、行き先が決まってしまえば、他の人でもいろんな仕事っていうのはできるわけですよ。じゃあどうやったらそこに行くことができるんだろう。ね、っていう、こう戦略を考えたり、計画を立案したり、実際ね、現場で実行したりとかっていうのは、他の人でもできるんですよ。
しかし、党の、ね、いざ自分たちはどこに行きますと、ね、こっちには行きません、こっちに行きますというふうに、ね、決断して道を指し示すっていうことだけは、これはもう指導者しかできないことなんですよね。極論指導者の唯一にして一番大事な仕事っていうのは決断なわけですよ。で、そうしたときに 100% 良い選択肢、要するにこうね、悪いことはゼロですと。ね、これこっちを選んだらいいことしかありませんというのであれば誰だって決断できるわけですけど、そんなのっていうのはありえないわけですよね。私たちはそういう地球の中に生きているわけではないわけです。ね、全ては何かを犠牲にして何かを取ると。ね、誰かが損したときに誰かが得をするっていうね、もうそういう世界の中に生きてるわけですよね。まあ、それがいいか悪いかは別にしても、現実そういう世界の中に生きてるわけですよ。これは自分たちの国、あのね、土地だって言うんだったら、あの人たちの土地じゃないって言ってるんですよね。これは自分たちの海域だと海だって言ってるんだったら、それはあの人たちの海じゃないって言ってるのと同じなんですよ。ね、これは自分たちの資源だっていうふうに主張してるんだったら、それはあの人たちの資源じゃないっていうふうに主張してるのと同じなんですよね。だから、そういうふうな、こう、限られた有限の地球の中で、ね、私たちが生きている中で、ね、実際に、こう、すべての人がね、得をするっていうことは、頭の中では成立したとしても、現実は成立しないわけなんですよ。ね、誰かがね、誰かが何かの代償を払った代わりに、誰かが何かのね、得を得るということができる。まあ、そういう世界の中に私たちは生きているわけです。ってなると、やっぱりね、物事っていうのを決めるしかないんですよね。これだけの代償を払うけれども、しかしその代償を払ったとしても、これはやらなければならないと。だから自分たちはこっちを選び、こっちをやるということを決めないといけないわけですよね。で、そうしたときに、その決定、その決断によって、なんかね、すごく損をする人とか、ね、まあ、犠牲になる人っていうのが必ず存在するわけですよね。だから、話し合いじゃ物事っていうのは決まんないんですよ。ね、話し合いをすれば誰一人損することなく、誰一人犠牲になることなく、誰一人失敗することなく、ね、なんか自分たちの今の現状にそのままなんか足そうとしますよ ね。今自分たちはこれだけのなんか、ね、便益みたいなのを得てますと。で、その便益は誰一人手放したくありませんと、ね、でその便益を手放すことなく、ね、さらにそのプラスを何か足そうとしますよね。で、そんな選択肢ありませんから。で、私たちはそういう地球の中に生きてるわけじゃないですよね。何かを犠牲にして何かをね、代わりの何かをね、取ろうとしてるわけですよね。そういう地球の中に生きているわけです。そうすると話し合いが終わるってことはないんですよ。議論が尽くされるってこともないんですね。絶対に反対意見があるわけですよ。何か決めようとしたら必ずそれによって、ね、犠牲になる人とか損をする人とか、ね、いうのが出てくるわけですよね。で、その人たちは当然反対をしますから。だからその議論を尽くされるとかね、十分にみんながね、理解して分かり合うとかっていうことはありえないわけです。で、誰かが犠牲になるし、誰かが損になるんですよね。必ず。何かを決めようとするならばね。で、そうしたときに、やっぱり最後はね、誰かが決めるしかないわけなので、やっぱり結局、指導者にして唯一のね、仕事が決断だというのであれば、指導者はすべからく、すべての人が独裁者にならざるを得ないと。ね、こっちの方がいい、こっちの方がいいっていうね、対立した意見があったときに、その両方の意見を聞いて、結局、最後は一人で決めるしかないわけですよね。指導者が自分の責任で、ね、こっちですというふうにこう決めるしかないわけですよ。ね、だから結果的にその、ね、独裁っていうのはその情報空間で考えたときは理想の、ね、あり方ではないかもしれない、ね、みんなが平等であるはずの、ね、理屈の中で平等じゃないですよね。明らかに一人の人になんか、ね、権利とか権力とかっていうのが集中して、まあ、その人が物事を決める権限っていうのを持ってるわけですから、みんなが平等っていうね、いわゆるこう平等主義的な、博愛主義的な考え方ではない。だからそういった意味では情報空間の中では理想的な考え方にはならないわけですけど、現実は独裁者にならざるを得ないわけです。もし指導者になるということであればね。いざとなったら自分が責任を取って、ね、こういった犠牲、こういった代償を払いながらも、しかしそれでもこっちの方を、選択肢を立って、こっちをやらざるを得ないというふうに決めていく、決断していくしかないわけですね。だから、独裁者を非難したり批判するのはすごく簡単なんですよ。ね、独裁者の人とか、独裁をやってる人を非難したり批判したりするのはすごく簡単なんですね。
なんでかっていうと、決断したことによって必ず損した人とか、必ず犠牲になった人とか、必ず代償を払わなければならなかった人が存在してるからなんですよね。要するに決断っていうのは B という選択肢を立って A というのを取る。そしたら B の方が良かったところっていうのは必ず存在してるわけですよ。ね、B っていうのは決断で立って選択しなかったんだけど、でも実際は B を取った方が良かったんじゃないかっていうことっていうのは必ず残ってるわけですよね。A を決断したことによって、A を選んだことによって、なんか犠牲になったこととか、代償を払ったことっていうのは必ず存在してるわけですよ。だから独裁者、あの人は独裁者だとか、あの人のやり方は独裁的だっていうふうに非難するっていうのは簡単なんですね。その犠牲になったところとか代償が払われたところを指摘すれば、簡単に非難したり批判することができるんですよ。しかし実際決断ができない人とか、人生をこう指導者として生きることができない人っていうのは、私たちは何かを代償に払いながら、何かを犠牲にしながらでしか何かを選択することができないっていう、その大前提が分かってないんですね。だから、まあ、そういう、ね、判断になるわけですよ。あれは独裁で良くないっていう判断になるわけですよね。ね、私たちは何かを犠牲にし、 何かを代償に払いながら代わりに何かを、ね、選択し得ていくっていう、そういう世の中に生きてるわけですよ。でその大前提がある以上、必ず何かを選択しようと思ったら何かを犠牲にするしかないんですね。何かを獲得しようと思ったら何かの代償を払うしかないわけですよ、ね、だからそういう意味で本当に選びながら選択しながら生きていってるわけで、ね、そうした時にあの人は、ね、結局独裁的だとか、あの決断は良くないとかね、そのやり方は良くないとか、もっと話し合うべきだとか、議論を尽くすべきだとかって言ってる人っていうのは、まあ、結局その現実をよく見てないんですね。頭の中の、ね、その机上の空論だけで物事を見てしまっているということなんですね。だから、ね、結局人生っていうのは、まあ、選べるっていうか選択できるわけですけれども、もし指導者として生きていきたいと、自分は誰かのね、後ろを突き従って生きていくんじゃなくて、従業員として生きていくんじゃなくて、指導者として生きていきたいっていうことであれば、やっぱりある意味、こう、独裁者にならざるを得ないわけですよ。究極自分が決断して、ね、何かね、選択肢を立って、逆にね、こっちに進むっていう方向を示して、ね、その、ね、こっちの方向に進んだ結果の責任っていうのは全部自分で取るというような、やっぱりね、ある程度こう独裁的な要素っていうのを持ってないと、結局指導者の人生っていうのは歩めないんですね。だからまあね、どうしてもやっぱりこうね、自分が指導者として生きていくっていうことであれば、まあ、ね、すべからくその指導者はね、必ずこう独裁的にならざるを得ないわけです。ね、民主的な指導者っていうのは、ね、もしかしたらね、なんかこう人当たりが良くて、ね、ね、みんなからね、なんかね、好かれて、あの人はいい人だっていうふうに、まあね、見られたりするかもしれないんですけれども、しかしその人は結果を出せないんですよ。ね、すごく簡単なことで、結果を出すためには行動しないといけないですよね。結果を出すためには行動しないといけないわけですよ。で、人間ってじゃあ行動するためには必ず決めるということが必要なんですね。決めないと行動できないんですよ。行動しなければ絶対結果が出ないんですよね。ね。ってなった時にみんなが好き放題いろんなアイデアを出し合って、しかもそれが全部違う意見で、ね、何か決めたら必ず誰かがね、代償を払わないといけないとか損をしてしまうっていう中で、ね、いわゆるこう民主的な人っていうのは結局こう人間関係を重視するから物事を決めることができないわけですよ。だから結局問題を先送りしちゃうんですよね。でそうすると、なんかね、誰も損をしてないから、ね、なんかね、人間関係をね、まあ、良好な雰囲気でこう維持することができたっていうことになるわけですけど、結局問題を先送りしただけで全然結果が出ないんですよ。結果を出すためには行動しないといけないし、行動するためには必ず決めるということをする必要があるんですね。決めて、自分たちはこれはやりません、これをやりますって決めて、そして決めたことを行動に移せば決めたことが結果になって出てくるわけですから、必ず決めるということをしないといけないわけです。その決めるって言った時に、じゃあ B はやらないって言った時に、その B をやった方がいい理由っていうのを立たないといけないわけですよね。もしかしたら B をやった方が A をやるよりもこういった部分が良かったかもしれないのに、でも B はやりませんというふうに選択で決断で立ってしまうわけですよね。
そしたら B の方が良かった、こういう理由で B の方がいい、こういう理由で B の方がいいと、今まではこういったところが良かったのにそれがなくなったということで、まあ、簡単に非難しようとした思ったり批判しようと思ったら簡単にできるわけですけど、そういう人っていうのはやっぱり結果が出せないんですね。指導者っていうのはみんなから好かれるのが仕事ではなくて、結果を出すのが仕事ですから、ね、あ、みんなから誰からも嫌われないで、なんか人当たりが良くてね、ニコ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 してる人って言ったとしても、全然結果が変わんないわけですよ。結果出さないんですよね。簡単な話で行動しないし、行動するためのね、決断をしないからですよね。で逆にね、こうね、決断するってことは B という選択肢を切るわけですから、ね、もしかしたらそれによって何かが大事、ね、犠牲になったり、何かね、誰かが代償を払ったり、それによって誰かが損をしたり、今まで得てたものを失って損をしたりということが起きてくるわけですけど、しかし指導者の仕事っていうのはみんなから好かれることではなくて、結果を出すことで結果で評価される人なわけですから、だからそういう意味ではやっぱ指導者っていうのはすべからく、ね、独裁的な要素にならざるを得ないわけですよね。ね、だから、まあね、その程度の差はあれ、本当にその人が結果で評価される指導者だっていうのであれば、その人は独裁者だったということですよね。もちろん、じゃあね、民主政治が 100% 悪くて、独裁が 100% いいとか、そんなことはもちろん言えないわけですよ。ね、独裁は独裁でやっぱり問題を持ってるわけですよね。まあ、例えば、ね、やっぱこうね、独裁っていうことで一人の人に権力が集中し、まあ、その人が考えて、その人が判断し、その人がね、決定していくということをやっていけば、ね、やっぱりね、その人に権力が集中してますから、やっぱり人間どうしても傲慢になるんですよね。ね、全部こう自分で思い通りこうね、判断して決定して、こう、結果を作っていこうとしますよね。だからもうどうしても人間のね、態度が傲慢になるわけですよ。で傲慢っていうね、心の眼鏡をかけてしまうと、物事がありのままに見えませんから、だから結局だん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 意思決定がおかしくなっていくんですよね。正しい意思決定をしようと思うならば、ね、できるだけ合理的でね、論理的な意思決定をしようと思うならば、できるだけ物事っていうのはありのままに中立に見て、でありのままに中立に見ている、ね、状況を判断して、ね、物事を意思決定していかないといけないわけですけれども、しかしね、自分がこうね、眼鏡をかけてる。ね、傲慢っていうメガネをかけていると、ね、物事がありのままに見えないわけですよ。ね、例えばその世界が全部赤に見えているのに、ね、正しい意思決定なんてできないわけですよね。で、その時にやっぱ独裁が生む、ね、その心のメガネっていうのはやっぱり傲慢なんですよね。人はやっぱ傲慢になるとね、物事がありのままに見えないわけです。自分たちの実力を過大評価したり、相手の実力を過小評価してしまったりするんですよね。で、そうすると正しい論理的な合理的な意思決定っていうのができなくなる。わけです。結果的にはね、一番賢いね、指導者が一番愚かなね、意思決定、その普通の人だったらそんなね、バカな意思決定しないっていうような、究極的にね、愚かな意思決定っていうのをしてしまうっていう矛盾が起きちゃうわけですよね。だから独裁は万能ではないんですよ。独裁は 100% いいわけじゃありません。もしくは、その一人の人にね、権力がずっとね、集中し続けていて、その状態がすごく長年長期化していた場合は、どうしてもね、腐敗が起きますよね。ある一人の人に、ものすごく大きな権力が集中していると、やっぱその権力に近づいていくっていうことで、ね、どうしてもその権力にこうね、自分も権力側に回ろうということで、ね、その腐敗っていうのが起きてくるわけですよ。まあ、例えば政治の世界だったら、賄賂を送ったり受け取ったりとかね。まあ、そういったことっていうのが必ず起きて、ね、やっぱり自分も権力者側に行きたいということで、ね、どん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 そういった意味で、こう政治が腐っていくわけですよね。だからもちろん独裁っていうのにも問題があるわけです。100% 完全完璧にね、優れたね、あり方であるということはもちろんないわけですよね。それはもちろん民主政治のように、いや、これは明らかに普通の常識で考えておかしいみたいなね。世間一般的な、まあ、基準として、もしくは人間的な、ね、根本の道徳とか倫理から考えて、明らかにおかしいみたいな、ね、ストップがかかった方が、逆に、ね、物事っていうのが大きな問題を起こさないで、ね、うまくいく場合もあるわけですよ。だから、ね、もちろん独裁が 100% 良くて、民主政治が 100% ダメってことはないんですけれども、ただ、まあ、今回の動画で、ね、お伝えしたかったのは、ちょっとやっぱ独裁っていうものに対して、ね、100% それは悪い、100% 良くないという偏見があるんじゃないか。ね、そういう固定観念を持っていると、やっぱり物事っていうのはありのままに見るってことができないんですね。指導者っていうのはやっぱりね、ある程度ね、すべからく、ね、やっぱ独裁者的な要素っていうのは必ず持ってるわけです。なんでかって言ったら、指導者のね、仕事っていうのはね、みんなから好かれることじゃなくて、結果を出すことなんですよね。
結果を出すためには必ず行動しないといけないし、人間は行動する前に必ず決めるということを必要とするんですよ。決めなければ行動できないから絶対結果が出ないんですね。だからそういう意味ではね、結局ね、自分が判断して決断してね、意思決定して自分一人の判断で物事を決めた時に、いやね、まだみんながね言いたいことがあったのにとかね、そのね、まだ議論が尽くされてないとかね、もっと十分に時間をかけて話し合うべきだみたいな話が出た時は、もうそれは仕方がないということですよね。まあ、ある意味独裁者だとか独裁的だって非難されてるってことは、それ言い方を変えたら指導者だって言われてるのと同じなわけですよね。指導者の一番大事なことっていうのは、ね、みんなからね、ああ、いや、あの人はいい人だからっていうふうに、ね、みんなから好かれることが仕事なんじゃなくて、ね、結果を出すということが大事なんですね。で、結果を出している指導者であれば、やっぱりある程度の人っていうのはやっぱ支持するわけですよ。ね、結果が出てない独裁者っていうのは最悪ですけど、結果を出しているということであれば、ね、結局その人が自分一人の判断で物事を決めている独裁的なあり方だったとしても、ね、結局その人がね、その人の決断のおかげで、ね、物事がうまくね、前進してるとか、ね、良くなってるということであれば、やっぱりある程度の人からの支持っていうのを得るということができるわけですよね。だから、まあ、もしかしたら、その独裁っていうのは 100% 悪いみたいな固定観念とか偏見みたいなのがあるとするならば、それはぜひ外す必要があるということです。ね、やっぱり人っていうのは時としては、ね、最終的には物事っていうのをね、決めないといけないわけで、その決めるという決断するという責任を担ったこそ、初めてその人っていうのは従業員の人生ではなくて指導者の人生っていうのが始まっていくということですよね。もし、その、ね、独裁的だとか、いうふうに非難されたというのであれば、それは、まあ、言い方を変えたらね、指導者だって言われてるのと同じなんですよね。だから、まずは、そういう物事っていうのをできるだけ中立に見るためには、民主政治が 100% いいのではなく、ね、独裁が 100% 悪いのではなく、両方とも一長一短あると。いうことですよね。そして、もしね、本当に大事な時とか、いや、これは絶対自分たちが変わっていかないといけない、ね、変革していかないといけない、革新していかないといけない、もしくは自分たちが今危機に、ね、面しているということであれば、もう結局独裁で、ね、決断して行動して結果を、ね、作って、まあ、自分たちの望む、ね、状態というのを実現させていく必要があるというお話です。はい。今回の動画はですね、あなたのお役に立ったということであれば、ぜひグッドのボタンを押して応援していただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。そして現在ですね、メルマガ登録していただいた場合は、特典教材をプレゼントしていますので、ぜひこの機会にメルマガを登録してください。よろしくお願いいたします。はい。最後までご視聴くださり感謝してます。ありがとうございます。白坂慎太郎でした。それではまた。